って焼き身大福ピノハーゲンダッツなんだよ。わお。え、ハーゲンダッツは何味？クッキーとわっ、いちご。うえー、いちご食べたい。全部持ってきちゃった。え、絶対戻さんといけんや。もう一回食べたらいいや。全部食べた。今日はキリの家に来ました。こんばんは。めっちゃ家主って感じ。え、うん、自分でもなんか今日の服といらっしゃいって感じ。これでいらっしゃい。バレた。あ、お邪魔します。え、やばい、絶対住んでないこの家に。なんか合成感このポポと一緒。切り抜いてここに貼りましたみたいな。余計ブルベが目立つね。あー、確かにこの色をまとった女アマゾニコや。初めて来た。ここまでのブルベ。キリとコラボ撮る日はちゃんとブルベに徹してんだよ。え、そうだよ。だってこれはエミ2色持っちゃって、うん、今日は白を着てこようかと思ったんやけど、うん、いや、キリとのコラボはちゃんとイエベとブルベっぽくした方がいいかなと思って、あえてこの色を着てきたん。そうなんや。そう、服被らんようにちゃんとしてくれてるんや。ちゃんとしちょい。アクセサリーとかもいつもちゃんと。こっちの方がこだわってるやん。ちゃんと考えてるよ。キリはそのままでいいよ。ありがとうございます。エミが変えればいいだけだから。ということで今日はキリとコラボなんだけど、特にネタも決めてなく、ゆるくゆるっと喋りましょうっていう。え、ちょっと雪見大福がさ、食べたいんで久しぶりに。いただきます。カレーピッピはまた帰ってこんの？カレーピッピ今仕事。何時に帰ってくるの？何時だろう、8時とかかな。買いたいカレーピッピ。キリのカレーピッピ可愛いよマジで。相当イケメン。なんか、なんか私の周りの唯一のイケメンが結構割とキリのカレーピッピっていう感じのとこあって、キリの家で今日動画撮りたいって言ったやん、うん、ごめん、あんたに会いたいじゃなくて私はあんたの彼氏に会いたい。なんだよ。ごめん、ちょっと久々にイケメンで目補給したいっていうだけ。いや、なんか全然来ないんですよ普段。なのになんか今日はエミいいよそっち行くよみたいな感じやったけん、うん、え、なんだ、なんか珍しいと思って、うん、なんならあのタクシー往復1万円くらいかかるんですけど、うん、その1万円かけてでもイケメンを見に行きたいって。やば、めっちゃババアみたいな発言。大丈夫。え、それで言うとさ、エミ29やん、うん、でキリ20。うん、キリ年齢 NG でしたね。そう、年齢非公開で今年から行こうって昨日決めたんよ。今年から年齢非公開でさせていただくのでみんなよろしくお願いします。え、そのさ、方向性みたいなのさ、会社の話だって決めたの？いや、そこまではしてない。なんかそこまではしてないけど、役員会議みたいな、ちょっと今年度からキリ丸の年齢非公開でちょっと行こうと思います。自分でやめようって思ってブランディング、自分でブランディングしました。確かにキリ丸がね、この感じでダメ、今のもNG なし質問コーナーでは唯一答えられないからね。まあね。じゃあファーストキス何歳ですか？14歳とか。じゃあ初体験はいつですか？初体験もまあ結構早くて、中学校の時に卒業しちゃって結構早かったんですよ。ちなみにおいくつでしたっけ？すいません、ちょっとそれだけはちょっと言えなくて。え、だって初体験とこうあのキスの年齢とか教えてくれましたよね、はい、あ、まあ一応 NG なしですよね、はい、今日の質問コーナー、はい、はい、なんで一応まあ答えさせて。今月の月収は今月の月収はと変わりないくらい言えないってことじゃ結構やんな。キリのあれすごい若くて、うちらはさ結構さデコ目とかさ、うん、絵文字とか顔文字で育ってるやん、うん、けど、うん、キリの彼氏はそうじゃないやん、うん、もう絵文字使わないのがかっこいいみたいな感じじゃないの？え、そうそうそう、あ、それ話したか、エミに。え、話した。衝撃やったよなあれ。で、なんか私たちの世代って青春をガラケーで過ごしたけん、うん、可愛い絵文字とかやっぱ使いたくなるやん、うん、絵文字なんか多ければ多いほど可愛い。私とかもう課金して絵文字とか自主的に使うタイプなんですよ。めっちゃ使ってる、うん、けどなんか出会って付き合ってなんかふとした会話をした時に LINE の話になって、私の彼って結構絵文字も使わないし結構短文なんだよね、うんうん、けどさ、なんかそういう話をしよった時に、うん、キリちゃんってさ今まで出会った人の中で一番 LINE が長い言われて、みたいな。絵文字も多ければ文も一番長いとか言われて、うん、でも確かあんた文は長いけど、でもそれくらい書きがちじゃない文は。いや、うん、今の子は基本的にもう短文、うん、で絵文字はもう基本的にあんま使わない、うん、もう LINE もあんま使わないらしい。え、どういうこと？だからめっちゃ仲いい人とは LINE するけど、うん、基本的にはもうインスタの DM で終わらせるんだって。
考えられる。LINE を使わずに、うちらはさ、結構 メール世代で育ってさ、うん、最強にラフな連絡手段が LINE やん。うん、今の子たちって、うちらで言うメールみたいな感じが LINE ってこと？あ、そうそうそう。ちょっとかしこまった感じが LINE ってこと？あ、そうそうそう、でもそういうこと。で、うちらで言う結構ラフな連絡手段が DM ってこと？え、そう。えぐえ。え、けさ、LINE はさ、こっちはもう配りまくるよってやんか。うん。とりあえず LINE 交換しよう。うん、うん。とりあえずはダメない。もう、結構仲良くなりましたね。じゃあ、いよいよ LINE しましょうか。多分 LINE。 それまではもうインスタの DM らしい。そうでしょ、本当に。すごいよね。しかもさ、知らんかったんよ。なんかな、 DM ってさ、横にシュッてスクロールしたらさ、相手が何分に送ってきたとかなんか全部見えるんやろ。それすら知らんくて、シュンってやって、これ、あ出てきた時間、知らんかった。そう、これでみんな、だから LINE と一緒の感じでなんか3時間記録されてるとか。え、怖っ。 LINE 使えよ。LINE 使えよ。なんで LINE？ LINE？ でも、それで言うと確かに、まあインフルエンサーやけんか分からんけどさ、うん、意外と DM の方が気づかんかったりすることもあるやん。うんうんうん、いや、LINE してほしいわけ。じゃあさ、遊びに行こうみたいなノリで決まります。なんかじゃあ DM の流れから決まります、友達と。うん、したら、当日までやりとりずっと DM なのよ。DM で Twitter とか、LINE お互い持ってんだから LINE してこいよって思うわけ。けど、当日、今日なんか何時からする、何時にする、どこ集合する、Twitter とかもう全部連絡が DM なわけ。通知来ねえじゃん、こっちは。もうオフしてるから。けど、連絡手段が DM なのよ。わー、でももうそれが普通になってるんやろうな。すごいなんか違和感感じた。けど、そういうことか。今の話聞いてハッとしたわ。え、そう。とか結構その、インスタの DM から電話かけたりするよな、よくみんな。使ったことないんですけど。ないな。うん、てこれってさ、LINE のテレビ電話の通話、使ったことないとか言うおじいちゃんおばあちゃんとかと一緒ってことだ。そうだよ。怖い。怖い。本当に。インスタの電話使ったことないのみたいな感じ。うん。え、だから、この前さ、うん、B リアルしよう。うん。やってないよ。でもその時点でそうだよ、うんうんの時点でちょっともう浮いてるんですけど、ダリそんなとこがバーボーダリダリんですけど、うん、彼の世代ではもう当たり前すぎるらしい。うん、ビリアル、もう絶対に当たり前、やってないとおかしいみたいな。うん、で、B リアルって定期的に勝手に通知が来るんよ。はいはいはい、なんか2分以内に B リアルを更新しようみたいな通知来るんやけど、うんうんうん、それを通知来た時にすぐに投稿をなんかしないといけないか分からんけど、うん、それをすればなんかいっぱいその日投稿できるみたいな、なんかルールが分からんけど、うん、でそれでだからその彼の周りとかで、うん、B リアルの通知が来る時ってみんな一斉に来るんだって、はいはいはい、やってる人たち、うん、だからみんな一斉に周りの友達がピコンって音がするんだって、うん、B リアルの通知が、うん、そしたらみんな通知来たって言ってどんな時でも来た瞬間 B リアルすぐ投稿しちゃうみたいな。 B リアル来た、すごい投稿。だけどさ、授業中とかもさ、なんか B リアル投稿しちゃう人多くね。なんか実習中とか言ってさ、あ、でもそうそう、だけどそういう時に急に不意に B リアルから通知が来るけん投稿しようみたいな。だけどそれで、あ、来た来たっつって多分今授業中って投稿しよう。だけどさ、例えばさ、うちらの時代ってさ、学校で携帯触んなとか、うん、LINE NG とかさあったやん。うん、それこそ小学生の頃とかさ、シャーペン NG とかさ弱っ HB ダメとかさBB じゃないとダメ、 BB 以上じゃないとダメ、濃ければ濃いほどいいやつ、濃いほどいいやつ、何 4B のやつ怖い、濃すぎて怖いちょっとこうやっただけで真っ黒になる。 4B とか使ったら今の学校で言う LINE ダメとか携帯ダメとかじゃなくて、うん、B リアル NG みたいなさ、うわ、でもそういうことやろな、やろ、え、絶対あるよね、学校であると思うよ、 B リアル禁止みたいな。うちらの時はさ、マイピン禁止みたいなあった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 、見たきりの彼氏にマイピンとか言ってもわからんやん、懐かしい大げさと思うやん、本当にこれだから、マジでこれやってたんよ。え、そうだよ、これってさ、置いただけはないよな、マイピンはさ、全国で入っちゃった、うん、流行ってたと思うよ、だってなんかピチレモンとかよな、ピチレモンの会社ピチレモン知るわけがないやん難しい、ギリがこんなバカデカカラコンつけてた時期あるんだよだって今絶対この組み合わせないじゃん、ウィゴーで買いました、ウィゴー、真っ青のタートルネックに白バーク、青着てる、しかもちょっとタートルだよ、シルバーだよ、青にシルバー、うん、ギリがやっぱ、なんかエミより大人っぽいもん確かにお姉ちゃんくらいあるね、これやばい、この隠し方足、この隠し方これ何、えって系統逆くらいあるの系統系統逆じゃない、エミがこういうスカート履いてる、そうチュール
めちゃ茶色の革っぽいブーツみたいな。ブーツでキリはピタピタタイトスカートで足隠してて黒の履物え、逆じゃないコロコロ逆すぎる。で、昨日ちょっと話されるけど、うん、昨日友達とプリクラ撮り行っちゃったんよ、うんうん、最新のプリクラってどんなんかもう全く分からんけどさ、で、撮り寄って、そしたらもう今さ、うん、全部加工できるような、なんか前は小顔効果とかあったけど、うん、もう今は自分で加工アプリみたいに自分で好きなように削れるよ、ペンでプリクラの落書きの時にそれができるようになったってこと。そう、ペンでボディとか、うん、え、全部削れるよ、すごい。そう、それでなんか今懐かしいプリ機に変換できるみたいなやつがあって、あるんよ、撮った最新のプリクラの1枚から昔流行ったプリ機に変換できるみたいな、うん、変換しました、ケイティ、すごい欲しいんですよ、ケイティとかレディーバイ東京とか、やっぱなうわ懐かしすぎて、どんどん話されてくるこれうちら今日何の話してたか恋愛の話聞いたんやけど、M から、ごめん懐かしい話で話すだけすぎあ、早くキリの彼氏帰ってこんから、うん、いや、それでキリの彼氏さ、芸能活動せんの？せんやろ。せんの、うん、そういうタイプじゃん。そういうタイプじゃないよな。あ、それもまたいいんやけど、そういうタイプじゃないのも、あの顔で。でも私が芸能活動せんのって言っちゃうくらい芸能人っぽい顔が。嬉しい、喜ぶと思うよ。なのに一般人っていう一般人でいてほしいんだけど、もったいないなっていう気持ちもある。可愛いのになって思う、うん、で、彼が言ったのは、うん、例えば大学とかで可愛い女の子がおったとするやん、うん、したら可愛い女の子とかモテる女の子たちってあえてインスタのアイコンをノー設定にするので、設定をなくすみたいな。なんで？分からん、え、この感覚は分からんけど、なんかあるんだって。え、マジであるらしい。ほんと可愛い子ほどインスタのアイコンを設定してない。やけ、ほんとあの影のやつ分かるよ。ええー、分かるよ。一マークのこういう影のやつ、どういう感覚って思って。うちらもさ、インスタしてない人っていいよねみたいな、うん、女の子も意図的にやってんじゃね。でもなんかそういうことを言うとやろ、そういう可愛い子たちって投稿もゼロなのよ。でけ、そういう子って絶対裏垢があるのよ。あ、あります。すごいね。あ、やっぱりすごいわ。だけど多分それは女の子が好きな、そういうインスタを更新しない系の男の子はまあ本当にそういう感じかもしれんけど、そういう感覚に憧れた女の子が多分いるんだと思う。なるほどね。だからそういう女の子に、え、どういう彼氏がいいって言ったら、え、あんまりインスタとか更新しない系の男って多分言うと思うよ。うわー、そういう系の女子はね。ただそういうことか。女子はそういうのも意図的にやってるんで絶対裏垢があると思うんですよ。うんうんうん。もうしかも数人十数人とかしかやる、うん、そっちではもう散々ストーリー更新してると思います。うん、そうですよね。はい。けどさ、いや、すごいなって思ったのが、女の子の方が圧倒的にその承認欲求とか、うん、なんかこう、あえて載せたいし、うん、見てほしいみたいな欲があるやん。確かに確かに。だからなのに、載せないんだみたいな。うん、私の時代は、可愛い子は、がっつり結構やってたし、うん、可愛い系こそいっぱいプリクラ撮ったり、うん、なんか結構写真撮ったりしよったり。でも、プリログとか言ってさ、わざわざプリクラを載せるだけの SNS とかあったのよ。あった懐かしい。 いや、今のインスタにプリクラ専用のリンクを貼るみたいな感じ。感覚的には。だから可愛い子のプリクラ、うちらもいっぱい見たかったよ。うん、でプリクラの撮るポーズの真似とかさ、可愛い子のポーズの真似とかしてなかった？あったー載せてなんぼの時代やん。うん、目立ってなんぼ。そうなんよ、それがでもないんだって彼の友達に可愛い女の子とかおらんの見せてよとか言っても、うん、本当にそのみんな投稿してなさすぎて、可愛い子おるけどみたいな、みんなアイコンもなければ投稿もゼロやし載ってないみたいな。もういかに多分スマートにシンプルにみたいな、ストーリーも食べ物ちょっととか風景とか載せんのよ人を。おしゃれなんよみんな。なんか意図的にやってるんですよ。その載せない自分までがブランドなのよきっと。ね、すげえ可愛い子のすごいよね今って。すげえ。うちらとかはもう承認欲求の時代を生きてるけど、その先を行ってるんですよ多分。あえて載せないっていう、承認されないものがかっこいいって多分思う時代に。あー逆にね。はあ、そうやな。おもろいね。だからそういう子たちからしたら、乗せてる可愛い子たちってまだまだなんだよねきっと。しかもなんかもはやダサい。やだ、もったいないとか思われてそう。え、可愛いのにもったいないねとか思われてそうじゃない？思われてそう、うん、なんか乗せないくらいがいいのにみたいな。えけさ、イケメンがダサい SNS の使い方してたらもったいないと思っちゃうやんか。わかる。そういう感覚なんやろな多分。なるほどね。わあ、だからさ、そのそれぞれの学校のカーストのさ、可愛い上位の子たち、まああったよ、うちらの時代にもさ、うんうん、なんかジョーカの誰々ちゃんって可愛いよねとか、大分のね、可愛い高校の子たちとか、そういう子たちが今は載せない時代になってんだろうね。
そう多分そう。やだ、でも私は乗せる時代が好きでしたよ。うん、わかるわかる。可愛い子やっぱ見たい。どんどん顔面見せてくださいよ、うん、うちら参考にしてたんですから、可愛い子たちの、うん、インスタのサブアカがあるのはもう当たり前らしいね。あ、やっぱそうなんだ。ツイッターの時代はさ、サブアカ確かにあったよ、みんな。あった、裏アカみたいな。それのインスタの感覚なんやろ。年取ったなって思う、こういう会話をして全部驚いてしまう。だから過去と今を比べるだけの歴史ができちゃってるのが人生で、うん、なんかさ、そういう子たちからさしたら、エミとかキリのさ、LINE とかってどう思われるんやろ。ダサいんじゃないかな。もう、もはやおばこ文なのかな。確かに。そっか、だって全く自覚なくて今 LINE しようやん。そうだよ。でもそれがおばこ文とか言われちゃう時代がいつか来るってことだろ。辛い。だってどこをどう直せばいいかわからんわけやん。スタンプすら使わんのかな、うん、絵文字は論外で、うん、スタンプももっと論外で、短文一文字がいいみたいな。ちょっと待って、何が楽しくてやってんの。もうスマホ持たなくてよくない。え、ちょっと待って、今の若い子の一群の女の子たちってどういうスタンプを使うのか教えてほしい。気になります。え、気になります。何のスタンプを使えばおーってなるんやろ。うん、わかるわかる。一群、今の一群を聞きたい。うん、私なんか最近自分のファミリーのスタンプ使ってめっちゃいろんな人に使いまくってる。もうこれが主じゃない。自分のさ、子供を年賀状にするみたいな、もうファミリー思考になってるから、私いろんな人に。そうだ、犬のスタンプ作ってな、おもろめ。そう、2個あるなあ。いっぱい種類作って。キリのさ、学生時代のデートとかって何しよった？デートっていうか、なんか彼氏との遊び方ってどんな感じだった？で、初デートとかでもいいわ。確かに、エミのも気になる、初デート。意外とさ、この話したことなくない？ない。お互いの初デート。そう、私の初デートは、うん、中2の時に、うん、早稲田タウンにわー行きまして、はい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 、で、早稲田タウンでプリクラを撮って、ご飯を食べて、うん、結構男してたけん、うん、男が払うもんや、うん、みたいなタイプのなんか人やったの、うん、で、なんかごちそうしてくれて、うん、なんか払ってもらったこともないし、え、払うよ自分でみたいな、うん、言ったんやけど、いやいいいいいい、めっちゃなんか大丈夫だよ、みたいな感じだったんよ。すげえ中二でできるんよ。ないやけど、なんかあのメニュー見てて、うん、ハンバーグ屋さんみたいな、うんうん、みたいな、うんうん、そしたらハンバーグのセットでライスセットとかもいろいろセットがあるんやけど、なんかすごいこの値段をめっちゃ見てる感じ見て、なんか右下のちょっと単品メニューみたいなところのハンバーグだけみたいなやつを頼んで、うんうん、ご飯を頼んでなかったんや、うんうん、だからそれを見て帰るかやばいって。それも気づいたんや。端っこ見よう見よう見ようみたいな。で、ご飯食べたいやろうけど頼まんかったって。うわあー、けなげー。今思えばもう愛おしいよ。なんか本当に、あ、もうなんか中学生なのにって思うけど、分かる分かる。もう全部恥ずかしいわけ、中学生って。なんかおごられるとかも、おごられるのも恥ずかしいよね、分かる。もう全部恥ずかしい中で、この人はすごいこう計算しながら単品にしたんだとか、なんかいっぱい考えちゃって。でもさ、もしさ、自分たちの息子がよ、年頃になって、ママがさ、あげたお小遣いの中からやりくりしてさ、自分のやつはちょっと我慢して、好きな女の子には好きなもの食べていいよって中2でやってると思ったら、超愛おしくない？確かに。想像したらやばくない？余裕でお小遣いめっちゃ確かに。この年になって考えると愛おしい。愛おしいよな。いい子やな。相当いい子。可愛いなってなるもん。だってさ、お母さんとかきっと教えてもないことや。どこでさ、そういうのを学んでか分からんけど、好きな女の子には俺が出すみたいな。の、しかもストーンマーケットで。やばい。待って、今の時間かった、一生思い出すことなかった。ストーンマーケットやばい。ストーンマーケットで、うん、1000円のコーナーにあるネックレスをお互いでなんか買って、うん、それをつけてプリクラを撮って結婚しようなって。プリない、超かわいい、やばい、しましたね。懐かしい。年すぎる。え、年上やったよな。うん、1個先輩で年上でした。はい、しかも1個先輩ってのもいいしな。いや、だってそこまで鮮明に覚えてないわ。エミの初デートは？エミは中1やったんよ。誰、全然知らん。初彼氏も中1で、うん、今の顔が気になるくらいエミ、そう、当時すごいタイプだったの。地毛が茶髪だったの。うん、わかる。エミが好きなタイプや、うん、で、サッカーしてて、うん、で、すごいなんか奥手な男の子でね、うん、シャイボーイだったのよ、うんうん、で、もうとにかく顔がめっちゃタイプだったの。どうやって付き合うってなったっけ。でもなんか電話でね、告白された気がする。告白したか告白されたか電話やったわ。本当に奥手な男の子なの、うん、物静かで、うん、けど、移動教室とか隣のクラスやってんけど、授業教室とか目当たりしたら、なんか
手とか振るよ。まあ、あの時代ってさ、手振るのとかさ、目合わせるの精一杯やってくない？初デートは確か海も終わったんでした。で、終わったね。プリから撮って、プリ撮ったのは覚えちゃうんだけど、それ以外はちょっと忘れてしまったんけど、とりあえずプリ撮ったの覚えちゃうんだよ。ファーストキスもその子やったのよ、エミ。おお。中1、中2とかってさ、みんな初エッチじゃなくてファーストキスブームがポン。中 1？ 中1とか彼氏ができるとかが結構当たり前になってくる時代だったの、その時がね、今もうちょっと早いかもしれんけど。で、中1くらいで、まあ、彼氏ができます、彼女ができます。で、エミたちとさ、もうキスしたのみたいな。え、してない。で、周りの子たちで彼氏とかいる人は結構したりしてんのよ、チューをね。でも、チューをしてみたいけど、多分エミの彼氏の奥手さだと彼からしてくることはないわけ。ガケンっつって私からチューを持ちかけるのも恥ずかしいわけ。超大好きだし、でもなんかこういろいろ思われたくないし、でもエミからすることはできないから、毎日電話したからさ、その日の夜の電話で、ね、〇〇が最近なんかキスしたらしいんだよねみたいな、なんか私もしてみたいなみたいなのを勇気出して言ったのよ。違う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 、待って、その前にあった。私はチューをしたいから友達を使ったのよ。エミがチューしたいらしいっていうの、でエミが言ってたよって言ってって言って、おー、はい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 、で、直接ね。そしたらすごい仲いい友達が、なんかそういえばさ、ゆいちゃんがキスしてみたいなとか言ってたよってこう言って伝えてくれたわけよ。そして夜の電話に、明日学校終わったらどこどこの渡り廊下に来てほしいって言われたのよ。で、エミ目閉じてって言われて、えちょっと待って呼吸させてよ。ほんともう夕日が差し込んだ放課後の学校ですよ。まだちょっとちらほら部活生の声がする放課後の夏の学校で、え、目閉じてって、もう顔真っ赤なの。あ、待って、思い出した、なんかその後の顔真っ赤なのね。でも絶対チューされるって分かっちゃったけど、え、何何とか言って、で、目閉じたらすっごい体感長かったの。ほんと現実問題1秒くらいかもしれんけど、エミの体感10秒くらいキスされてた気持ちだったの。シュッてかわいい。で、そのチュッてした瞬間、じゃあね、バンって帰ってたの、めっちゃ早く。かわよ、急いで。でもう取り残されて、エミだけ、もうエミも顔真っ赤だけど、その男とか早速バーって走って帰っちゃって、恥ずかしかったんだろうね。で、その帰り、エミ一人で帰ったんやけど、もし赤ちゃんできちゃったらどうしよう。もう帰ってママの顔見れんと思いながら、しばらくママの顔見れんくて、ママに、わかる、なんか親にな、ね、とかチューとか話も聞きたくなくて、しばらく。わかるわかるわかる。キリのファーストキスは、私は初デート行ったその1個上の先輩と帰ってて、中学校が一緒だけど小学校とか全然違うけん、まあ、地域的に全然違うくて、うけど基本的に結構な頻度でいつも送ってくるよって、現場で。中学校の時マジ遠くて片道3キロくらいあったと思うね。しかも3キロって言っても山を下って登るみたいな3キロやけん、めっちゃ長くて、帰るだけで45分とかいつも片道歩いてかかるくらい遠い中学校なんやけど、部活がない時はね、一緒に帰ったりしよって、どれくらい付き合って初チューした子は覚えてないけど、なんかたわいもない話をしよった時に、半歩後ろくらいに多分その彼がいて、キリってトントンってされたの急に、もう何もよく分からんけどさ、何ってパッて向いた瞬間、シュッて、何それ、待って、やばい、それファーストキス、うまっ、何が、なんか分からん、何ってなるよね。ってなって恥ずかしすぎて、そっからあんま覚えてない。やばい、かわいい。しかも多分こう狙ってこうやったわけじゃないやん、ポンポンってしてチッてやったけん、ずれてじゃないやん。お前そういうの一回言うかもするやつよ、最悪。そっから先話すな。分かっちゃいるけど、恥ずかしいがゆえにカエル化もしちゃうんやろ、照れ隠しみたいな。そう、照れると基本しちゃうんですよね。分かる分かる分かる、相手にっていうか、ね、そういうこと受けちゃった自分に。そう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 、そんな気持ちになってしまった自分にカエル化するよね。そう、本当にそう。覚えてるなぁ、私も放課後夕方やったな。綺麗な思い出。なんか朝とかも本名は違うんやけど、途中からまあ一緒の道になるわけよね。ってなった時とかに、なんか後ろから先輩が来た時とかも、なんかはや、うわ、先輩や、先輩だよ、なんか一番楽しい、そういう先輩と恋してる学生時代が。そう、初恋が本当になんかマジで先輩って感じの、そうだ、ね、しかもちょっと悪というか、少女漫画みたいな感じの先輩やった、本当に。キリは結構中学の時モテよったやん、可愛い系のポジションでおったくない？エミどっちかというと、まあ、その子が終わった後にどうなったかと、その子と付き合って3ヶ月くらいで別れたんですか。2年から先輩キラーになって、そっからもう長いよ、中学高校でずっともう年上ブーム来ちゃって、でけん本当に同い年と付き合ったの2人くらい、
その子も含めて中学で1人、高校で1人くらいで、それ以外は全部先輩で、なんか先輩追いかける自分が可愛いってなっちゃって、いつもなんか先輩って言ってるイメージある。そうそうそう、先輩に名前聞いてる自分が可愛いみたいな感じだった。その当時のさ、お互いを思い出してさ、意味客観的にキリはなんかずっとキリモテ読んだやろうなって感じでしょった。へー、確かにね、なんかずっと彼氏いたというか、恋愛体質やったっけな、まあ、昔からちゃんと恋愛しよったくない？うん、そうそう、なんか中途半端な感じで付き合ったことはほぼなくて、うんうんうん、ちゃんとずっと大恋愛を してた。私一人付き合ったらまあまあ長いしね。そうそうそう、中学のエミの記憶全然なくて、だって私小学校やったんで。そうか、そうだね、確かに高校の時の記憶しかないけど、うん、めっちゃイケメンの先輩と付き合ってて、こう盛り上げるとか、その先輩と付き合いたいけんって言ってなんかダイエットとか始めて、そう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 、めっちゃ自分磨きいつからか始めて、そう一気にめちゃめちゃ可愛くなった時期があって、うんうんうん、でもそれは本当その先輩追いかけるためにめっちゃ可愛くなったんだろうなっていう、うん、だけどあの人はもうエミが最大限に追っかけることができた人みたいな、もともと私はぽっちゃりだったけど、これ私じゃ無理だってなって、この人を好きになって自分も磨こうみたいな、で覚悟決めて追っかけた先輩だったから、結局付き合えたんやけど、付き合うまでの過程も多分同級生に茶化されたくなかったから、男の子がね、だからなんか今週カラオケ行くけど、まあ暇だったら別に来てもいいけどみたいな、そういう誘われ方をしてたのに、好きな先輩から。最初は本当に拒否拒否、メアドも交換 NG だし、でもエミと会いたいし多分遊びたいんだけど、その俺から誘うのはちょっと恥ずかしいから、別にもう一言で来ればくらいな感じで、そんな感じやったんや。そんなツンツンしちゃった。最初めっちゃツンツンやった。でも私はもう二人が付き合ってお家に遊び来た時とかの彼氏しか知らんけん、なんかキリちゃんみたいな、やっほーみたいな感じやったんやろ。外とか歩きよっても俺と一緒に歩きよん風に見られたくないけんって言って結構後ろ歩かされたりしよったんや。そんなタイプだったん？うん。でも最初に初めてこう誘ったのがエミが、一緒にテスト勉強しましょう先輩って言って、エミんちでテスト勉強したのよ。その時とかに、先輩今度遊びたいです遊びたいです、すごいもうガッツ言って、やっと二人でこぎつけたのがテスト勉強で、でエミの家に行く時になんかマジで離れて歩いてみたいな。けどなんかそういうことをされるとどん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 燃えてきて、カラオケが好きとかいっぱいリサーチして、で一緒に行くようになって、多分一緒にいる時に心地よくなって、別に今週もまあ来たければ来ればとかで、だんだん家に呼んでもらったりとかなんかいろいろしだしてみたいな、っていうちょっとずつ、そういうの楽しかったな。ねー、すごっ。でも本当になんかエミの高校生の時を見て、あ、高校生ってすごい楽しいんだって、なんかいつか可愛いツインテールとかして、それをすっごい丁寧にいつも巻いてるんですよ。しかも器用にコテじゃなくてアイロンでくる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 巻いて、めっちゃ丁寧にいつも髪の毛とか仕上げていくんよ、どんな時も髪の毛絶対定期的に変えたりとかしてて、めっちゃ女子力爆発してて高校の時。確かにやってたわ。毎授業髪型変えよったね。1時間目はお団子出てたから、2時間目はポニーテール、3時間目はツインテールみたいな。やばくない？え、それは先輩上…違う違う、あ、関係なく学年で一番可愛くありたかったんや。すごっ。学年で一番可愛いのは私だからで、なんか別に周りに認められたいとかじゃなくて、自分のモチベーション的に絶対自分が一番可愛いって思いたいって感じでやるよと。やってたな、面白いな。意外と知らんこと多いよな。まあそんな感じで2人の恋バナも喋ってみました。あー、キュンキュンした。キュンキュンした。結構今キュンってしてる。やばいよな。なんか大人になってからの恋愛よりさ、もう学生時代の恋愛が一番尊くない？尊いし、なんかあの感情って慣れない。もう慣れない、一生やっぱ思い出すのは学生時代の恋愛だし、綺麗な思い出、その人にまた会いたいとかそんなんじゃなくて、あの時を経験できてよかったなっていう、宝物、ピュアな心に戻りたい。なりたい。あー、もう大人になるって嫌だよね。本当にね、簡単にチューできるようになっちゃうんだから。お酒の酔った勢いでチューとか、チューのレベルがチューとか、もうやだー。もうやだー。お酒とか関係ない恋愛したい。もうやだー。公園で一生語り合うだけでいいやん、好きな人と。夏、え、部活の帰りとかでさ、ちょっと暗くなった時とかにさ、二人で過ごす時間とかめちゃくちゃドキドキしようらんかった。結構さ、時間があるように見えてもさ、一瞬で過ぎちゃうやん。一瞬で太陽暗くなってさ、もう帰らんとみたいな。ママの顔が頭に浮かんできてさ、もう帰らんと怒られるみたいな。怒られる怒られるって言って、いつもの団地の下で話し寄って、でももう帰らんと、もう帰らんとってなるよってよな。なんかさ、夏のあの雰囲気まで匂いが思い出す。え、匂ってくる。やばい、懐かしい。懐かしい、あれ行ったんよ。そう、行ったわ。中2の時に小村祭り。小村祭りは経験する。
みんなきっともうあるから大分県民は家から歩いて行ったんよ、うん、本村祭りみたいな。やばいね。行きも多分向かい来てくれたし帰りも送ってくれたんやけど、なんか私は可愛くなりたかったけん浴衣着てさで下駄、うん、で行ったんや、うん、めっちゃ遠いんですよ、うん、家から、うん、でめっちゃ遠い、めっちゃ遠い、えぐい距離やんか。なんか若い頃ってさめっちゃ歩くけどさ、そう考えたら無理な距離じゃない。若いやつってめっちゃ歩くよ。10キロくらいあるあるある。10キロくらい歩いたんですよ、浴衣の下駄で。2時間半くらいかかりそう。そう、うん、でも帰りとか足痛すぎてずっと裸足でもう歩いて、うん、でもうそのレベルでもう歩けないみたいな感じだけど、もう彼氏がずっとこう手引っ張ってくれて一緒にお家まで送ってくれて、でも多分思ったよりもめちゃくちゃ帰るの遅くなっちゃったんよ、うん、私が歩くの遅すぎてさ。そしたらさ私のお母さんがさ、こんな時間までなんで帰らせるのかって感じ。めっちゃ気まずい。私のお母さんってマジめっちゃ厳しいんですよ、うん、子供にも厳しいし、厳しい、なんかうちらの友達とかにもめちゃくちゃ厳しい。めっちゃ厳しかったんですよ、うん、基本全員に厳しくて、昔から怖かった。うん、めちゃくちゃ怒られて私の彼氏。うわー、なんかせっかく送ってくれたのにその言い方はないやんとか思いながらも、うん、彼氏もなんかすいませんでした、遅くなってすいませんみたいな感じやんか。もその初めての彼氏と行ったわけですよ、小村祭りに、うん、どうしても浴衣も可愛く着たい。その日めちゃくちゃ雨予報だったのよ、超楽しみにしてたのに雨やったけん、朝からめちゃくちゃ神だのに、神だのに晴れたのよ。ええー、まさかの晴れて、うっそーってなって行けさ。しかもダブルデートやった。ダブルデート同時期に付き合った男の子と一緒の思いで、マジ頼むから楽しんで本当に。はい、ということでキリと恋愛話でゆると話したんですけど、キリの方でも今から動画撮るのでぜひ楽しみに待っててください。はい、はい、ということでバイバーイ。バイバーイ。